ンス普通列車と水域発車をいたします。閉まるドアにご注意ください。次は上熊本です。ご乗車ありがとうございます。普通列車の鳥栖行きです。これを次上熊本崇城大学前西佐道順に停まります。途中の田端には16時44分、大牟田には17時5分の到着です。大牟田へ先は後ほどお知らせをいたします。車内は禁煙です。おタバコはご遠慮ください。また優先席券では携帯電話の電源を切ってください。それ以外の柱は電源を気になるかマナーモード設定の上、通話はご遠慮くださいますようお願いいたします。駅や車内で不審な荷物が発見された場合は速やかに駅係員、車掌または運転士までお知らせください。運転士は西浦、車掌は谷口です。次は上熊本です。ご乗車ありがとうございます。上熊本に着きます。折岸は左側です。開くドアと足元にご注意ください。閉まるドアにご注意ください。
次は早上大工前です。ご乗車ありがとうございます。早上大工前に着きます。降り口は左側です。開くドアと足元にご注意ください。